はい、こんにちは。台風8号の様子をですね、Google アースで、僕がご紹介したいと思います。全く気象庁とかそういうとこのデータは元にしておりませんので、あしからず、これが Google アースの雲の現在の衛星写真ですね。はい、ここに映ってますよね。だんだん拡大します。はい。今の情報で言いますと、どうもですね、九州、ちょっと東寄りに、進路が変わったみたいですね。現時点4時現在、若干ですね、東側に、進路が変わりました。だから、僕は現在福岡に住んでおります。福岡の方はだいぶ危険が薄らいだというところですけど、油断は禁物ですね。これだけ大きいんで、どういうふうになるかわかりません。だいぶ予想進路が東側に変わってきています。自分の考えでは偏西風の関係で、押されて、おそらく東寄りに進路がもう少し変わるんじゃないかなと思います。他の他県の方はね、そっちによってもっと、災害とかにね、大変だと思いますけど、できるだけ、万全な準備をしてくださいね。そういったわけで、こういう、今現在、目もですね、さっきより少しは、3時間ぐらい前より目がですね、少し崩れましたね。綺麗な丸だったんですけど、今こんな感じですね。はい。沖縄がここです。沖縄ですね、ここ。宮古とかかな。ちょっとこう押すと出てくるんですけどね。今。はい。で、ここら辺がずっと島が点々とありますよね。ここが台湾ですね。はい。これ目を拡大して見せております。はい。台風の状況ですね。現在 Google アースを使ってお見せしております。こんな感じですね。どうしてもですね、進路がこういってですね、右側の部分が風が強いんで、はい。台風に対してこの下側ですね。この右側、こっちの部分がどうしても風が強めになりますので、ご注意ください。現在、こういう感じで雲ができてますね。なおかつ台風の影響でですね、湿った空気が入りますんで、こういうふうに雨雲が突然現れて、大雨集中豪雨とか雷が鳴りますんで、停電関係も気をつけてほしいと思います。今からですね、だんだん九州に接近してきますので、これから万全な準備を整えて、もらえばいいと思います。皆さん、万全な準備をしてくださいね。これちょっと大きいからですね、どんな具合かまだ今のところわかりませんけど、はい、台風被害、が最小で済むように、皆さん台風情報には気をつけましょうね。こういったわけで、今 Google アースで、台風の位置をお見せしています。これを見られてですね、お役に立てれば幸いかと思います。また近づきましたらね、またYouTube で流したいと思います。そういったわけで現在の台風の衛星写真、Google アースでお見せしております。そういったわけでまたです。右側の部分が風が強いんで、はい。台風に対してこの下側ですね。この右側、こっちの部分がどうしても風が強めになりますので、ご注意ください。現在、こういう感じで雲ができてますね。なおかつ台風の影響でですね、湿った空気が入りますんで、こういうふうに雨雲が突然現れて、大雨集中豪雨とか雷が鳴りますんで、停電関係も気をつけてほしいと思います。はい、こんにちは。台風8号の様子をですね、Google アースで、僕がご紹介したいと思います。全く気象庁とかそういうとこのデータは元にしておりませんので、あしからず、これが Google アースの雲の現在の衛星写真ですね。はい、ここに映ってますよね。だんだん拡大します。はい。今の情報で言いますと、どうもですね、九州、ちょっと東寄りに、自分の考えでは偏西風の関係で、
押されて、おそらく東寄りに進路がもう少し変わるんじゃないかなと思います。他の他県の方はね、そっちによってもっと、災害とかにね、大変だと思いますけど、まあ、できるだけ、万全な準備をしてくださいね。そういったわけで、こういう、今現在、目もですね、さっきより少しは、3時間ぐらい前より目がですね、少し進路が変わったみたいですね。現時点、4時現在、若干ですね、東側に、進路が変わりました。だから、僕は現在福岡に住んでおります。福岡の方は、だいぶ、危険が、薄らいだというところですけど、油断は禁物ですね。これだけ大きいんで、どういう風になるかわかりません。だいぶ予想進路が東側に変わってきています。ずれましたね。綺麗な丸だったんですけど、今こんな感じですね。はい。沖縄がここです。沖縄ですね。ここ、宮古とかかな。ちょっとこうすると出てくるんですけどね。今、キャブ。はい。で、ここら辺がずっと島が点々とありますよね。ここが台湾ですね。はい。これ目を拡大して見せております。はい。台風の状況ですね。現在 Google アースを使ってお見せしております。こんな感じですね。どうしてもですね、進路がこう行ってですね、